美女アナ13人、真夏の肌見せ対抗戦1。パンはパンでも、フジテレビ伝統のパンシリーズではなく、アンダーウェアのパンのラインが注目されるのは、同局のエース井上聖華アナだ。もともと日韓的でグラマラスなヒップラインは、女子アナ界ナンバーワンと認知されているが、一目置かれる理由はそれだけではなかった。芸能記者はこう話す。目覚ましテレビで井上アナが最新トレンドやスポットを調査するやって聖華のロケの時、ラインが透けていることが多いんです。目の肥えたファンは、この眼福シーンを待ちわびています。女子アナウォッチャーの丸山大二郎氏も賛辞を送る。10年間続けたクラシックバレエ仕込みの大きいけれどキュッと引き締まったヒップラインの魅力は圧巻。ロケでは心なしか、パンツルックの井上アナが階段を登るシーンなど、後ろのアングルから撮影するショットが多く、狙われているのかもしれません。人気の記号秘訣記号はそんなところにも隠されていたようだ。先輩に続き、入社3年目の竹俣紅アナは見るからに胸元が急成長を遂げていた。富士関係者はこう解説する。ライブニュースイットに出演する際、衣装のトップスをロングスカートにインして着こなしている印象。本人の戦略なのかわかりませんが、よりバストがボンと前に突き出てフォルムが際立つので、スタッフが目のやり場に困ることも。主張する記号ベニパイ記号に相棒のガチャピンも思わず二度見。テレビ朝日では、スーパー J チャンネルの MC を務める森川祐希アナが、美脚の見せ方に並々ならぬこだわりを持っているようで。毎回、自身のインスタグラムに衣装の写真を載せています。その際、いかに足がセクシーに映るのか研究していて、足の組み方や角度、ローアングルの取り方など記号森川ポーズ記号に磨きをかけている。運動嫌いで有名ですが、少し前からランニングも始めて、しなやかな筋肉がついてますます脚線美に自信を深めているそうです。同じくテレ朝で、女子アナ界の未完の大器と芸能評論家の小田裕二氏が一押しするのは、グッド、モーニングで活躍する山本幸のアナ。続けて意外な行状を明かす。テレ朝の公式 YouTube チャンネル、動画、初めて見ましたで、ドアップで太巻きを頬張ったり、ダイエット企画で胸の谷があらわになるなど、屈託なく何でもやってくれるタイプ。年を重ねるたびに円熟味が増しています。その言葉の通り6月21日、山本アナは自身の TikTok アカウントに、30秒質問チャレンジなるファン必見のショート動画をアップした。シースルーのワンピースでな胸元を強調し、ブラヒモまで見せる大胆さ。飛び跳ねるようなアクションで小刻みに胸揺れを連発する、円コンボを炸裂させていました。思わぬ伏兵の登場だ。見てくれてありがとう。シェアとサブスクライバー。本当にありがとう。